綺麗ね。itu kan cuma gedung. Aku juga tadi aku mau. Oh, lihat. Aku juga. Aku mau tuh ke初めてのがこのお箸お兄ちゃんがこれで食べようかな覚えてるの？だってまだねそのことなんて言ってたの。
でね、これでさ、そうめんさ、取りながらさ、俺にとってからさ、そのからさ、絶対なんか、何うんなんかちゃうな。今の説明は何やったあの座は蝶だと思います。座じゃないよ。なんか止まってる。でも蝶と止まった時羽をこうなるね。羽こうなるね。ロケもあるし、ママのもとってまだいいよある。そうめんが。今ちょっとまたトイレか。全然取れん。じゃあ、一本しか取れんやった。まだみんなベリーは取れてないよね。ゼリー取れんもん。だよね。はい、まだまだやるよ。どんどん食べて。あ、緑が落ちてった。わ。ダメだ。ピンク。ダメだ。ダメじゃん。あっこちゃんピンク。あら、ピンクなってる。それにこちら、はい。麺が意外とぬめぬめよ。ピンク取れた、ピンク取れた。ピンク取れた。これは何ですか？それ誰かさ。これ取っとこう。全然取れん。もうなくなりようよ。今美味しいところを食べようのに。美味しいところってうわ。やっぱ美味しいわ。